れてるもん。あんた結構有名人なんだね。まあここでの仕事も長いからね。さてと、俺は帝国行きの船の手配してくるから、みんなは先に宿に行っててよ。オッケー、じゃあ後でね。というわけで、出航は明日。それまでに各自準備よろしく。承知いたしました。了解ですも。ここのお茶、美味しいですね。世界各国から珍しいものが集まるところじゃからの。気に入ったか？はい。出航まで少し時間あるから、もう一度お茶できそう。ああ、船旅の後だと宿屋で寝られるのはありがたいよね。俺も泊まり慣れた宿でゆっくり休めそうだよ。人のベッドで寝てるのよ。いや、変態、けなもの、スカー、ちょっと待って。いや、いて、ここ俺の部屋、男部屋。うん、あ、またやっちゃったのね。無意識のうちに。私ったらもうバカ。無遊病というやつですか。見たでしょ。え？エッチ！あんななりしたって見るなと言われてもの。まったく同感です。もうちょっと露出を抑えるとかできんもんじゃろうか。私は大好物ですが。ホムラ。あ、おはようございます。さっきはごめんなさい。ひかりちゃん、寝ぼけると徘徊する癖が。そうなんだ。変なことしませんでした？いや、してない、してない、俺なんにも。いえ、そうじゃなくて、ひかりちゃんが。ああ、ひかりに。ちょっと、物を投げられたくらい。うん、やっぱり。これ、その時のですよね。
ごめんなさい。痛かったでしょ？ああ、大丈夫。本当、平気だから。そうですか？私、まだちょっとズキズキしてるんですけど。いいもんじゃな。若いっていうのは。まったく同感です。わしらも欲しいな。彼女。いえ、私は結構です。和田摘み。はい。ただいま帰還いたしました、皇帝陛下。ご苦労様でした。家具土も。恐れ入ります。久しぶりだね、家具土。あなたも元気そうね、和田摘み。天の聖杯、やはり本物でしたか。はい。少年ですか。学校からサルベージャーのようでした。ぜひ一度会ってみたいですね。お望みとあらば。先刻、アーケディア行きの輸送船が襲われたとの報が入りました。輸送船が？積み荷はコアクリスタルとのことです。コアクリスタル、イーラですか？おそらく。運よく脱出できた者の話では、仮面の男だったそうです。シン、あの男が。これで3隻目。インビディア側でもかなりの被害が出ていると聞きます。申し訳ありませんでした。トリゴで捕らえたイーラの少女、厳しく尋問すべきでした。私の責任です。あなたが必要と思ったから自由にさせたのでしょう。ならばそれで十分です。それに、相手があの仮面の男であるのなら、5000の兵をもってしてもどうにもできなかったでしょうしね。今の問題は別にあります。とおっしゃいますと？元老院が独自にユーディキウムの発掘調査を再開しました。海戦派ローデリヒ議員。コアクリスタルを失ったことで焦りが出たのでしょう。ユーディキウムはとても繊細な地です。下手にインビディアを刺激すれば。一切承知いたしました。元老院に不穏な動きあらば請求もいたしましょう。お願いします、姉さん。光が、なんだ？スザクのコアクリスタルが今まで石みたいになってたのに、どうして？知らないのかい？コアクリスタルはね、色を失ってもしばらくすると復活するのさ。復活？また同調できるようになるってこと。じゃあ、今同調させれば新しいスザク殿が誕生することでしょう。そうなんだ、バンダムさん。どうするの？どうしようかな。バンダムさんの大切なスザクだし、
そう軽々しくは扱えないよ。まあ、あんたが託されたようなもんなんだからさ、好きにするといいよ。うん。そろそろ出航の時間だったよね。ああ、うん。先に行って乗船手続きしてくるよ。ニア、そんなに急がなくても。全席自由席なんだろ？いい席取りたいじゃん。おっと。いった。なんだよ、あいつ。レックス、カバンが。え？ない、ない、ない。ないって何が？バンダムさんの、スザクのコアが。じゃあ今のやつが？追いましょう、皆さん。くそー！さっきのやつ、子供だったよね。うん。それにあの耳、グラジンだ。ってことは…いた！あそこだ！あ？な、何しやがる！あの野郎、船を奪いやがった！どうします？追いかけよう！他に船は？あった！ガラムさん！オーレックス！どうした？慌てて。船貸して！え？この音が、何があった？盗まれたんだ！コアクリスタル！あれ！あれって…待て！俺の船を返せ！ピットマンの船じゃないか！俺に乗ってるのか！ガラムさん！わかった！キーは差しっぱなしだからすぐ動かせるぜ！サンキュー。後で必ず返すよ。おう、決まれよ、レックス。あいつの船だもん。ああ、間違いない。ここで降りたんだ。まだ近くにいるかもしれませんね。だね。ならまずは情報収集。そうしよう。
情報が確かならここにいるはずだよね。雲のおっちゃんの造船所をねぐらにしてるなんて思いもしなかったもん。あいつだ。逃げられないよう一気に取り囲もう。分かった。お前らよう、随分と遠くまで逃げてくれたじゃないか。おかげでこの先の予定が狂っちゃったよ。くそ、お前たちまだ子供だろ。盗んだもの返してくれないか。子供を痛い目には合わせたくない。お前だって子供じゃないか。これでも一応社会人なんだぜ。さあ返してくれ。誰が返すもんか。コアクリスタルは俺たちのもんだ。どうして持ってんなら力ずくで取り返してみろよ。引き分けのない奴だな。仕方ない、お仕置きだ。さあ、言われた通り力ずくで取り返したぜ。ったく、全員党になるかならないかじゃないか。なんでこんなことしたんだ。あのさ、黙ってちゃ分かんないんだけど。お嬢様、もう少し優しく。なんで、盗っ人だよこいつら。ですが相手はまだ子供ですし。なあ、何か事情があるんだろう。もしかしてお金に困ってるのか。バカにするな。金になんか困ってるもんか。なるほど、金には困ってないと。金じゃないとしたら何。素直に話す方がいいもん。悪いようにはしないもん。なあ、敵討ちだ。敵？村のみんなの敵討ちをしたかったんだ。まさかブレイドを同調させるつもりだったのか。説明してくれないか。力になれるかもしれない。野党に村を。小さいけど平和な村だったんだ。それを水が出るって理由だけで。生き残りはもしかしてあんたたちだけ。名前は。俺の、それとも村の。両方。リリオ、村の名前はイラーダ。イラーダ村、聞いたことないな。グーラの端にある小さな村だからな。知っている人は少ないよ。リリオ、事情は分かったけど、人のものを取るのは良くないな。それにコアとの同調は危険だ。失敗したらどうするつもりだったんだ。やってみなきゃ分かんないだろ。誰か一人でも成功すればそれでよかったんだ。
どうやら相当切羽詰まった状況のようじゃの。相手の居所もつかんでそうじゃが。宗樹の丘に大きな洞窟がある。そこが奴らのアジトさ。リリオ、大変だ。奴ら町に。誰？この人たちのことはいい。大変って何？奴ら近々トリゴの町を襲うって。それ本当か？うん、さっき奴らの仲間が町で話してるの聞いたんだ。確かに仲間だったんだな。多分下見に来ていたんだと思う。領事がいなくなって統率が乱れてる今が狙い目だって言ってた。なるほど、確かに襲撃するなら今かもしれませんね。あの領事に統率力があったかどうかは疑問だけど。もしかしてトラたちのせいかも。まあきっかけくらいにはなってるだろうな。見過ごすことできませんね。そうだね。わかった。そいつらのことは俺たちに任せてくれ。任せるって。仇撃ってきてやる。お前レックスだ。それじゃあ行ってくる。リリオたちは町の衛兵に伝えに行ってくれ。伝えるって野党のこと？野党の話をしたところで信じちゃくれないだろう。そうじゃなくて俺たちのことさ。給水塔を壊した連中が宗樹の丘に隠れてるって伝えるんだ。構わないけど何のために？まあそのうちわかるよ。とにかく頼んだぜ。到着。やりましたね。こいつは。こんなものがあっては先に進めませんね。ねえ、これってバンダムといった大噴気孔にあったのと同じやつじゃ。間違いない。あの時と同じものじゃ。それなら。うん、スザクの力ならきっと。いいよね、バンダムさん。レックス。俺の名はスザク。誕生の一声だ。気にするな。スザクだ。よろしく頼む。やった、無事成功ですね。スザク、お前が俺の新たなドライバーか。ずいぶんと小さなやつに起こされたもんだが、ま、よろしく頼むわ。
なんだか物言いがワンダムと似てるね。ワンダム？誰だそれは。あ、そっか、同調したから覚えてないんだったね。あんたの前のドライバーさ。俺の前の？なるほど、コアを譲り受けたということか。奪ったとは思わないんだ。お前たちには後ろめたさがないからな。なかなかの洞察力じゃな。さすがはバンダムのブレイドといったところかの。スザク、頼みがあるんだ。この障害物取り除けないかな。これか、この程度のもの、造作もない。正気なぞ、俺の風で吹き飛ばす。すごいや、あれだけのものをあっという間に。ふん、造作もないと言っただろう。サンキュー、スザク。スザク、一つ聞きたい。俺の前のドライバー、バンダムさんのこと？そうだ、そのバンダムというもの、どんな人間だった？すごく強くて、こわもてだけど、とっても優しくて、命の恩人なんだ。今俺たちがここにいるのは、バンダムさんのおかげさ。そうか、ならば俺はお前たちを守ればいいんだな。え？その者の意志を継ぐことが俺がすべきこと。俺はブレイドをそういうものと考えている。スザク。どうする？奴らそこそこの数、それにブレイドもいるよ。小細工している時間はない。大丈夫、今の俺たちなら勝てるさ。そう言うと思った。ま、嫌いじゃないけどね。あと、殺すことが目的じゃないから、やりすぎないよう注意ね。敵討ち引き受けたんじゃなかったのかも。方法はいくらでもあるだろ。あんたがそう言うなら了解です。じゃあ行くよ。お前ら、武器を置け。町には行かせない。なんだったメラは、ガキどもが何の用だ。待て、ドライバーにブレイドだと。さてはてめえら、町に雇われてどうかな。ち、どうやって俺たちの計画を。まあいい、おいおめえら、ガキどもをぶち殺せ。町への見せしめにするんだ。うわぁ！クソッタリー！大丈夫だ、ゼロ！ダンスルでないぞ！いや、ナイスも！だね！伝わってきた！みんなサポートだぞ！なんとか片付いたけど、どうすんのこいつら。おいでなすったの。そうか、このために知らせに行かせたのか。
こいつらを罰するのは俺たちじゃないだろ。司職の手に委ねる賢明な判断ですね。となれば長居は禁物ですね。この人たちのことは軍に任せて退散しましょう。ああ、そうしよう。というわけだからさ、船を盗んだこと多めに見てやってよ。他でもないお前の頼みだ。事情も理解できんことはないが、どうする？まあ、船も無事戻ってきたことだしな。その代わりと言っちゃなんだけどさ、罪滅ぼしも兼ねて紹介でこき使ってくれないかな。こいつらを？まさかアレックス、サルベージャーにしろってか。筋はいいと思うんだ。手先も器用だしな。ね、頼むよ。行く当てもないかわいそうな子供たちだぜ。見捨てたら罰が当たるって。ったく、お前ってやつは。しゃあない、わかった。プニンさんには俺から伝えておくわ。ただし最初のうちは衣食住の世話のみ。給料は一人前になってからだ。だってさ、おせっかいだったかな、レックス。よし、みんな頑張れよ。この俺の力、存分に使いこなしてみろ。